こちらキャビンコムです。よろしくお願いします。それでは聴いてください。芸者エレガント。香りにフィーバー、生活すら忘れてそうみアモーレ。ビルから若い芸者さん、聞けば芸歴20年。ここではあまり考えない方が私にはいいかもかも。君に惚れた日が来るいそうになるほど、熱い指先をそっと君の体に当てる。I know それ I know あんただけは愛しとし愛しといつものエレガントで来るもしも愛を振りまくThank you. Okay. みんな寒いけどね、心は熱くいきましょう。ものすごく寒いですね。